新年明けましておめでとうございます。今年もみたい。新年明けましておめでとうございます。今年もどうぞよろしくお願いいたします。佐久間美代の美ボディ研究部部長の佐久間美代です。ということでね、年末からこちらのチャンネルの更新頻度を上げるぞと意気込んでいたんですけど、2020年明けたということでチャンネルに名前をつけてみました。どうでしょうかで研究部だからなんかこんなイメージかなと思って、昨日 Amazon で研究服もポチりました。もともとは趣味の競馬予想をするチャンネルがあって、そちらを1年くらいやった頃に他の動画も見たいというリクエストから生まれたこちらのチャンネルだったので、最初の頃はね月に1本出したり出さなかったりくらいの更新頻度だったんですけど、皆さんからいただいたリクエストやアドバイスをもとに動画を作っておりましたら、気づけば15万人を超える方に登録いただいていて、本当にありがとうございます。それなのにまだ答えられていないリクエストもたくさんあるのでね、今年はもっと恩返しできるように、年末にどうやったら更新頻度を増やせるのかとか、どんな動画が求められているかリクエストを書き出してみたりだとかして、いっぱい振り返っておりました。そしたらこちらの動画が一番見ていただいていて、なんとね現在666万再生っていう、東京ドーム、いいねも10万個以上いただいていて、コメントもね8000件以上いただいているんですけど、ちょこちょこ新着コメントでね見ていたのでほとんど目は通しているかと思うんですけど、かなり私も効果が出ましたっていうお喜びのご報告コメントが未だにたくさんインスタグラムとかでもねいただいていて、すごく嬉しいです。私が無意識にやっていた方法なんですけど、あやっぱりこれ同じように効果が出る人が多いんだなっていう自信につながりました。何よりお金もかからないのでね、自信を持っておすすめです。よくねコメント欄とかで、バストアップサプリとかバストアップクリームみたいなのは使ってないんですかって聞かれるんですけど、まあ、そういったものが本当に効果的なのかもしれないんですけど、私は今まで一切そういうのは使ったことがなくて、たまにそういうのを使ってましたっていう広告に私の画像とか使われてますよっていう報告受けたりもするんですけど、あれは全部詐欺なのでご注意ください。本当バストアップに関しては一切お金かけてきてないので、ブラジャーとかはね大事だと思うんですけど、こう豊胸整形とかこうなんか入れたりとかもしてないですし、なので企業さんとかからもねありがたいことにそういうサプリメントとかバストアップグッズの PR のお仕事とかかなり高額でご依頼いただいたりもするんですけど、本当に申し訳ないんですけど全てお断りさせていただいてます。周りからねもったいないよって言われたりもするんですけど、せっかくこちらの動画がねこれだけたくさんの方に、ご支持いただいているので、その方たちを裏切っちゃったりとか信じていただけなくなっちゃう方が悲しいので、これからもこのスタンスは貫いていこうと思います。で年末の反省の話に戻りますけど、これからの2020年こちらのチャンネルの方針としましては、基本的には美ボディを作るために皆さんからいただいたリクエストなどに答えていきながら、毎月いろんな箇所を一緒に綺麗にしていこうぜっていうチャンネルにしたいなと思っております。ということで先ほどの動画もそうだったんですけど、他にもねバストアップ系の動画が一番好評でリクエストも多かったので、足とかお尻とか他の部位もね今後答えてはいくんですけど、ひとまず今月はお仕事のタイアップとか以外はバストアップ系のリクエストにお答えするバストアップ月間にしたいなと思います。来月はバレンタインもありますしね、女性らしい魅力的なバストラインを作って大好きな人に喜んでもらいましょう。ということで今日は今後の流れをお知らせする動画にするつもりだったんですけど、ちょっと最後に気になるコメントを見つけまして、バストアップ動画は女性のお胸を綺麗に見せるために作っているんですが、見てる人ほとんど男性説とかいうコメントがねちらほら見受けられまして、もちろんね性別関係なく見ていただけるのはとても嬉しいんですけど、私男性の体にはそんなに詳しくないのでもし本当にねそうだったとしたら、ちょっとお互いに求めている方向性が違うから動画の作り方をね変えていかんといかんなと思いまして、今日はね視聴者さんと一緒にユーザー層の確認をしていきたいなと思います。はい、ということで YouTube のスタジオというね配信者がデータとかを確認できるアプリがあるんですけど、そのアナリティクスっていうところを押して、この一番下の人気の動画っていう一番再生されているのがこれになるので、バストアップこれですね。でこのもっと見るっていうところからユーザー層っていうのを押すと男性女性の比率が確認できるようになってるんですよ。では気になる結果発表いきます。おお、
女性が 55%、 男性が 45% ということで、あ、よかった。あ、でも思っていた以上に男性の方も多いですね。半分半分くらいですけど、女性の方が多いということで、でせっかくなのでね、他の動画も見ていきたいなと思います。これもそういう質問多かったかな。見る。で、ユーザー層、おお、女性 66.7、 男性 33.3% ということで、こちらも大丈夫ですね。他にバストアップ系、ナイトブラの動画なんかはどうだろう。もっと見る。ユーザー層、おお、女性 63.3、 男性 36.7 なのでいいですね。この過去28日間っていうところを変えてみたらなんか変わるかな。全期間にしてみると、おお、へえ、全期間にするとちょっと男性が増えましたけど、それでもギリギリ女性が 50.5% ということで女性の方が多かったですが、なんで全期間にすると男性が増えるんだろう。あとはコスプレ系はどうなんだろう。もっと見る。あ、へえ、男性の方が、まあ、ワンピース自体がね、骨盤矯正とかはどうだろう。おお、あ、男性の方が多いんだ。骨盤はね、確かに男女ともに気になりますからね。半々くらいですね。ウエストとか、おお、圧倒的に女性が多い。ウエスト、くびれとか女性の方が気にするのか。さすがに毎日メイクとかはね、男性あんまり興味ないかなと思うんですけど、どうだろう。うん、まあそうですよね、女性の方が9割超えと。スキンケアとかはどうなんだ。おお、へえ、スキンケアは男性も結構多いですね。半々くらいだ。面白い。はい、ということで、まあ、ひとまずは女性に多く見ていただいていたということで、動画の作り方は間違えていなかったのかなと思いました。よかった。それではこんな感じで、今月はバストアップやブラの動画などにお答えする動画を週に2本程度は出せるように頑張っていきたいなと思いますので、今年から始まる佐久間美桜の美ボディ研究部を一緒に盛り上げていただけたら嬉しいです。それでは最後までご覧いただきありがとうございました。入部希望と思っていただけたら、グッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いいたします。 Twitter、Instagram もやってますので、動画下の概要欄から覗いていただけると嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。